湧いてよ丁重に夢働かせてくれ。大きくなったら何になりたい。小さな頃にやたら言われたり、叶える時それがもしも今なら、それは支えてくれる人がいたから感謝し、自分の力信じて夢を追って実現していくぜ。限られた時間の中で見る本物の夢、絶対にできる。したいことや欲しいものありすぎる悪魔と天使が手を取り合う。前向きさが欠けている時はついてると思えず違うのついてる。宙に浮いてる風船が割れた。蝶々の前に恋焦がれた。バラをくわえた男が飲んでる。バーに行くと常に混んでる。音を掘ってくいいバイブス。思った朝でや CD 聴いてる。この世界からまだ抜けられないから、さっき拾った幸せの